うまっ、めちゃくちゃうまこれ。こんにちは、こんばんは、赤髪のトムです。最近アウトドア用の小さなカセットコンロを探していたらぴったりのものを見つけたんで、それを紹介したいと思います。じゃん、タフマルジュニア。これはアウトドア用のカセットコンロで、どこでも手軽に加熱調理ができます。というわけで今回はタフマルジュニアを使ってゆるキャン料理を再現してみたいと思います。はい、ではその前にタフマルジュニアについて見ていきたいと思います。元はこれの親にあたるタフマルの人気が高く、そのモデルの約 60% を小型化したものが今回のタフマルジュニアになります。で、特徴的なのはアウトドア用に特化しているところです。まず1つ目はダブル風防ユニット、外側と内側の2段階でしっかり風を遮ってくれます。2つ目は多孔式バーナー、冷やしが短く穴がたくさん配置されているので風の影響を受けにくい作りになっています。今回の撮影はベランダでやっていますが、風も強かったのでこのコンロの凄さを実感することになりました。そして3つ目は何といってもこのカラー。コンロではあまり見かけたことのない色だったんですが、この軍用っぽい渋めのグリーンがかなり気に入りました。付属品として専用のケースも付いているので、どこへでも簡単に持ち運ぶことができるようになっています。持ち手にはロックが2箇所付いています。あとは小型のコンロというだけあって、重量が約 1.6 キロしかありませんが、耐荷重が10キロで8インチのダッチオーブンまで使えるようになっています。サイズは画面に表示させている通りになります。それでは今回はこのタフマルジュニアを使ってゆるキャンの担々餃子鍋を作っていこうと思います。材料はこちらになります。今回使うガス缶は普通サイズなんですが、専用の短いガス缶も売られているので、見た目が気になる方はそちらを購入してもいいと思います。またデータ破損のため映像が消えてしまった部分もあるので、ナレーションで補足していきます。最初に野菜と豆腐を食べやすい大きさに切っておきます。鍋にごま油を入れてニンニク生姜を軽く炒めます。この後、甜麺醤と豆板醤も追加して炒めたら、水、鶏ガラスープの素、酒、練りごま、味噌、醤油、砂糖、ラー油を加え強火にかけます。ぬるくてよくわからん。スープが沸いたら白菜の芯、豆腐、ネギ、餃子の順で鍋に入れ、ひと煮立ちさせます。その間にメスティンでご飯も炊いておきます。風が強めに吹いているので風よけ必須です。タフマルジュニアの方の火はかなり安定しています。煮立ったらしめじ、白菜の葉っぱ、もやし、ニラも投入。蓋をして中火で全体に火を通します。最後にお好みでラー油をかけて完成です。おいしそう。できたできたできた。じゃあいただきます。野菜をよそって、餃子もよそって、おー美味しそう。じゃあいただきます。うまい、辛い。うまっ、めちゃくちゃうまこれ。うわー、ご飯完璧。
おいしい。ご飯もうまい。完璧だこれ。一番おいしいこれ。うんうん。かっこいい。はい、ということでタフマルジュニアを使って担々餃子鍋を作ってみました。ちょっと風が強かったんですが、影響を受けなかったのでかなり優秀なコンロだったなと思います。お手入れもダブルフーボユニットは簡単に取り外して洗えるので常に清潔に保つことができます。裏のクリップを外せばさらに分解できます。あとはこのコンパクトさがソロにはもってこいの大きさだったので気になる方はぜひチェックしてみてください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。バイバイ。スープが沸いたら白菜の芯、スープが沸いたら白菜の芯、豆腐、ネギ、餃子の順で鍋に入れ一煮立ちさせます。最後にお好みでラー油をかけて完成です。